ご覧いただきありがとうございます。ライカリペアサービス店長の松下です。今回ご紹介する商品は、ライツ社の中望遠レンズエルマー 90mmF4 のご紹介です。こちらはシルバーの後期タイプになりますね。コーティングが施されてる、はい、ではまずは外観からも見ていきましょう。まあね、スレとか汚れはね、もう何十年も経ってますのでありますけど、特に大きな傷とかへこみとか目立つような傷はね、ないですね。はい、じゃあヘリコイド伸ばした状態で、まあくすみとかね、この辺は仕方ないですね。まあこの辺も大きな傷とかへこみなく、この辺のね、張り革も特に欠けはないですね。じゃあ次は動作ですね。こちらも当店で分解清掃済みですので動作は非常にスムーズです。このように絞り感もスイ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 動きます。グリスがね、固着して非常に硬くなるのが多いんですが、こちらはきれいに清掃してますのでご安心してお使いいただけます。はい、じゃあこちらのヘリコイドも清掃してグリスを塗布してますので、このようにスムーズに、軽すぎず重すぎず適度なトルクがあり、気持ちよくピント合わせができます。はい、あと光学系ですね。こちらもやっぱりオールドレンズ特有の前玉の吹き傷がね、多少ありますけど、見にくい、そんなに影響の出るような傷等はないですね。中も曇り等はほとんどそんなにないですね。薄くやっぱりね、オールドレンズは仕方ないんですけど、実際に撮影しましたが特に影響はありませんでした。あと絞りバネの方も清掃してますので、油浮き等なく綺麗な状態になってます。あとコーティングの方もしっかり残ってますの、はい、はい、以上エルマー 90mmF4 のご紹介でした。ご覧いただきありがとうございました。ご検討のほどよろしくお願いいたします。